はい、どうもお世話になっております。 HG144 分の1ゼータガンダム3号機初期検証型です。2018年1月発売、販売価格2420円ですね。こちらはガンダムベース限定アイテムになっています。はい、何度かガンダムベースやイベントで見かけてはいたんですが、購入を見送り続けていて、ガンダムベースオンラインショップにて購入可能なタイミングで買ったものです。現状オンラインでは買えませんが、ガンダムベースでは在庫ありとなっているようですね。はい、ということで今回のキットはゼータガンダム3号機の初期検証型ということなんですが、まずはゼータガンダムについて確認していこうと思います。ゼータガンダム、エウーゴとアナハイムエレクトロニクスによる共同開発計画ゼータ計画で開発された機体の一つ。宇宙世紀86年初旬、エウーゴと協力関係にあったアナハイム社はエウーゴからの依頼を受け、リックディアスの完成と同時に次世代の高性能モビルスーツ開発計画ゼータ計画を発動させる。本機を開発するにあたり、開発チーフは勝見設計技師、総合技術オブザーバーは旧ジオン公国出身のアレクサンドロ・ピューススキ博士が担当している。まず当時開発が進められていた機体をベースとしたデルタガンダムを設計するものの、これはフレームの強度不足から採用が見送られている。その後アクシズからの技術交換によって得られたデータをもとに、より変形機構が簡易な実験機であるメタスを開発するが、これは難なく進捗し、データ収集も完了するものの、既存のモビルスーツとはスタイルが異なる試作機の息を出ないものであり、白兵戦には適さない機体となる。そこでさらに非変形型のプロトゼータガンダムが開発されるが、この機体はアナハイム社特有のブロックビルドアップ機構により生産・整備性を高める狙いがあるものの、制御系に課題を残している。そしてこのプロトゼータガンダムをベースに変形機構を盛り込む試みを行い、変形機能こそ実証するものの、フレームの設計がモビルスーツ形態時における金属疲労に耐えきれないことから実用化には至っていない。その後ティターンズが開発したガンダムマーク2が同社に持ち込まれたことで状況は一変。ガンダムマーク2に採用されたムーバブルフレームの設計思想は斬新であり、可変モビルスーツに要求される機能を十分に備えたものであった。アナハイム社はこの技術の習得後に大気圏突入能力の実証を目的としてフライングアーマーを開発、ガンダムマーク2のオプションとして用意し、データの収集を行った。さらに神指弾による変形モビルスーツ案のプロットを採用。ムーバブルフレームによる可変機構はアナハイム社所属のゲルハルト・グルック博士の手により実用化される。こうして完成したゼータガンダムはウェイブライダーと呼ばれる巡航形態への変形能力を有し、大気圏突入をも可能とする破格の汎用性を実現した。本機のムーバブルフレームの基本構造はコピーが容易である上に、他の機体とは比較にならない強度を持っていたため、以後に開発されたモビルスーツのほとんどがどこかにこの構造を取り入れている。ジェネレーター出力も高く、高出力の超小型核融合炉を備え、ゼータガンダムは宇宙世紀100年代の機体にも近似する仕様と言える。便宜上第3世代モビルスーツとも称される高性能モビルスーツとなった。はい、ということです。では続いてゼータガンダムの武装です。60mm バルカン砲、連邦系モビルスーツの標準固定装備で頭部に2門装備、装弾数は600発。ビームライフル、防和射精、超重心・高威力の専用ライフルで出力は 5.7MW。ガンダムマーク2と共通のエネルギーパックを使用し、互換性が保たれている。不使用時には重心を縮め、センサーとグリップを畳み、
ロングテールバーニアスタビライザーまたは前腕外側のラッチにマウント可能。銃口からビーム波を形成してロングビームサーベルとしても使用可能。ウェイブライダー形態時には機体上部にマウントし固定ビーム砲台としての運用も可能。ビームサーベル腰部スカートアーマーのホルダーに左右1機ずつ収納される。ゼータガンダム専用に開発されており、出力は 0.65MW、 瞬間最大出力は標準的なサーベルの数倍に達する。ウェイブライダー形態ではホルダー口が機首方向に向くので固定したままビームガンとして使用可能。ただしビーム射撃武器としては出力が低く、あくまで牽制用の武器として位置づけられている。ハイパーメガランチャー、オプション装備の大型メガ粒子砲でメガビームランチャーとも呼ばれる。ゼータガンダム用に開発された対艦攻撃用兵装である。出力は 8.3MW、ミノフスキーイオネスコ型熱核反応炉を内蔵しており、外部からのエネルギー供給がなくとも発射できる。ただし、モビルスーツ側からのエネルギーも併用することで、連射間隔を縮めることが可能。固有の推進機を備えており、移動時にデッドウェイト化することがないが、質量が大きく、起動時に多大なモーメントを発生させるため、近接戦闘には適さない。ビームライフルと同様に銃口からビーム波を形成してロングビームサーベルとしても使用できる。折りたたみ機構によりウェイブライダー形態でも装着携行が可能。100式が使用したメガバズーカランチャーと比較すると1射あたりの威力は劣るものの、発射の回数と速射において上回る。ゼータガンダム開発計画の折には100式によるメガバズーカランチャーのテストがフィードバックされている。2連装グレネードランチャー、左右の前腕部に装備する榴弾砲、標準状態の装弾数は片側4発、名称や外形はグレネードであるが、簡易なロケットと追尾装置が組み込まれており、実質的には短距離誘導ミサイルである。的確な運用であれば敵機に致命的な損傷を与えることも可能。弾頭そのものはハンドグレネードとしての投擲も可能。オプションの増加カートリッジによって装弾数の追加も可能だが、カートリッジを装着したままウィーブライダー形態に変形はできず、取り外す必要がある。他に弾頭アンカーワイヤー射出ユニットに変更も可能で、奇襲攻撃などに有効。シールド、通常サワンのラッチに装着される。フライングサブユニットとしての機能を有し、上部の赤い部分はウェイブライダー形態では機首となる。耐熱性耐弾性ともに高く、シールドとしての性能も高い。劇中ではグリプス戦役の最終決戦において、ウェイブライダー形態での体当たりで機首部分にてジオの正面装甲を突き破り、パイロットのパプテマスシロッコを圧殺している。はい、ということです。では続いてゼータガンダムの巡航形態ウェイブライダー形態についてです。ウェイブライダーは主としてリフティングボディ機の超音速飛行の衝撃波の上に乗るような飛行形態を指す。本機の巡航形態の名称もこれに由来するが、慣用的にあらゆる可変モビルスーツの変形状態を指すことも多いとされる。ウェイブライダー形態へと変形することで、本機はバリュートなどのオプションを装備することなく、単独で地球への大気圏突入が可能となる。モビルスーツ形態では、背部に配置されているフライングアーマーはウェイブライダー形態では仮面に配置され、機首部も構成するシールドとともに衝撃波を機体の仮面に集中させる構造となる。機体は装甲素材の耐熱性だけでなく、
その衝撃波に乗ることで大気圏突入時の熱からカバーされる仕組みとなっている。本機の配備以前にガンダムマーク2の大気圏突入用の装備として非変形のフライングアーマーが開発されている。それはゼータ計画の一環として行われており、ジャブロー進行戦で運用された同装備により本機のウェーブライダーの機能が検証されている。ウェーブライダーは大気圏突入能力のみならず宇宙戦闘機としても優秀な加速性能および航続距離を備えている。モビルスーツからの機体形状の変更は機体各部に配置されたスラスターのベクトルを後方に集中させ全推力を加速のみに用いることを可能とさせる。しかし腕部や脚部などのモジュールは機体合成の確保のため固定されアンバック機能は失われる。したがって直線加速には優れるが運動性はモビルスーツ形態より低下する。その特性から大気圏突入時以外での運用はおおむね高速移動を目的とされている。サブフライトシステムとしての運用も可能である。ウェーブライダーの上面にモビルスーツを1機乗せたまま大気圏突入を行うことが可能で、テレビ版機動戦士ゼータガンダム第35話では100式を、機動戦士ガンダムダブルゼータ第23話では LP プルのキュベレーマーク2を乗せて地球に降下している。また土台階のようにモビルスーツと連携した戦闘を行うことも可能で、キリマンジャロ襲撃戦ではクワトルが無人のウェーブライダー形態の本機に100式を乗せて遠隔操作により飛行し、カミユーの元に機体を運ぶシーンがある。はい、ということです。では続いてゼータガンダム3号機についてです。ガンダム新体験 0087 グリーンダイバーズに登場。カラーリングデザインは藤田和美。型式番号 MSZ006 の3。宇宙世紀87年12月6日のプロスペロー号落下事件発生の際、生存者の救出に当たったカラバの機体。型式番号末尾の3および3号機の名称が意味するのは、あくまで機体の使用を示すものであり、ベースとなった機体そのものは、マスターアーカイブゼータガンダムの第3ロット説、マスターピースロールアウトゼータガンダムの2号機に続く予備機説、GJNDS ゲーム内解説での2機目説などがある。この時点では正式にカラバに配備されていたものではなく、評価試験中の機体である。大気圏内用の主力可変モビルスーツとして購入を検討中のカラバの注文に合わせ、数々の追加装備が用意されている。そのため、同一の機体でありながらも、ホワイトゼータ、ストライクゼータのように時期によって形状やカラーリングの細部が異なる姿が確認されている。いずれも白を基調に一部グレーを配し紫のラインが入ったパターンが印象的である。プロスペロー事件当時は高高度迎撃用のオプションブースターがテストされており、数度の作戦をこなした後は元の MSZ006 の1仕様に戻されている。パイロットのカラバ兵士の声を古谷徹が担当。古谷自身はこのキャラクターをアムロレイとして演じたと明言しているが、断定はされていない。ただし本機が登場するゲーム作品では登場者をアムロレイとしている。宇宙世紀の静止ライン上で公式に確認された機体ではないとされるが、ゼータプラス採用までのミッシングリンクをつなぐ機体として一部資料では同一ライン上の設定に組み込まれている。はい、ということです。では続いてゼータガンダム3号機初期検証型についてです。ガンダムフロント東京内の有料上映ブースドーム G の映像作品コンペティションオブニューガンダムレッドオアホワイトに登場。ゼータガンダム3号機新規採用以前の初期検証段階における機体。アナハイムエレクトロニクス社によるカラバ向けのプレゼンテーション映像でデルタガンダム2号機と模擬戦を行った。
シミュレーション上の機体であり、神行きの改良を想定しているが、スペックの数値は原型機と変わりない。オプションのロケットブースターも予定されている。塗装は別機として完成した上述の3号機の機体カラーと共通するが、塗り分けのパターンは大きく異なり、グレーが多く配されている。はい、可動です。顎は最低限持ち上げ可能です。襟部分が干渉し、首振りにはかなり難があります。肩関節を大きく引き出しが可能で、前後に可動し、上方向への持ち上げも可能です。肩、上腕の付け根、手首に回転軸です。肘は180度近く曲がります。胸部、腹部に可動点があり、前後屈、横方向の姿勢の傾け、ひねりなどが可能となっています。また、腰に回転軸です。腰部のフロントサイド、リアアーマーが可動し、横方向、縦方向とも大きく開脚が可能です。大腿部に回転軸です。膝は90度以上曲がります。足首は柔軟で、地面の接地性も高くなっています。テールスタビライザーがスイングします。はい、最後にノーマルゼータと比較をします。ノーマルゼータは一般販売で2017年4月発売、販売価格1980円。3号機はガンダムベース限定で2018年1月発売、販売価格は2420円となります。はい、ノーマルゼータと3号機とは成型色違いのキットということになります。武装などの付属品に違いはありませんが、3号機には台座が付属し、複雑な配色を補うため、ノーマルとは色違いのホイールシールとベッド、面積の大きなテトロンシールが付属します。ノーマルゼータで青のランナーが3号機ではライトグレーに、その他赤が紫、黒がグレー、黄色は白、オレンジがダークグレーという形で成型色が変更されています。はい、ということで以上 HG144/1 ゼータガンダム3号機初期検証型の組み立てとレビュー、そして比較でした。どうもありがとうございました。それでは失礼いたします。